ようございます。おはようございます。開店前のラフィの浦井でございます。はい、今日はよろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。はい、今手に持って新しい、はい、新しい学校という形でいいのかな。そうですね。新しいものが出ます。はい、我々、アルパワー史上最強説というキャッチコピーで、プロモーションをかけていくというところで、はい、まあアルパワーです。アルパワーです。でもアルパワーというとも歴史が非常に長くて、はい、クエルテンが使い出してからというところで、まあ今なおツアーの選手の中では一番使用率を誇っていると。まあ、60% 以上が、ルクシロンを使って今トップ100ですね、男子女子合わせて。でさらにその中でも、6割近くの方がアルパワーを選んでいただいている、はい、でも実は言うとその中でいろいろ細かい、アジャストがあるのでそんなお話をさせていただければと思ってまして、はい、現行ですねアルパワーは、5種類販売させていただいています、はい、それがまず120というゲージのものですね。今だとアルパワーフィール、ね、そうですね、このフィールという文字が今後なくなっていくんですけど120というちょっと細めのものがありました、はい、そして125、まあ、これが選手の中でも一番使用率が高いところですね、はい、まあ、ほぼほぼスタンダードということになってくると思います。でここに125のラフ、はい、ラフ加工したものですね、まあ、フェデラー選手なんかこれを使っているというところになります、はいはい、そしてスピンですね、スピン形状、まあ、多角形というところで、スピンがかかりやすく、まあ、引っかかりがいいというところですね、はい、の127というのがありまして、最後に今デルポトロ選手が使ってたというところで125の少し柔らかいバージョンアルパワーソフトというこの5モデル展開させていただいていたんですが、追加でまず発売するのが、はい、さらに細い115、はい、まあ、一番細いところですね、はい、でこれはただの色替えです。125のアイスブルー、そして128RG、 これローランギャロスカラーということになってくるんですけども、128が出ます。微妙なところですね、うん、そして、130太めのアルパワーというところですね。それからラフが125しかなかったんですが130のラフということになります。なんでこんなに出すんやっていうところなんですけど、実を言うと、ここ2年ほどの傾向ではあるんですが、さらに、もう少しメリットを求める選手が増えてきて、例えばもう少し回転かけたいとか、もう少し、スピードを出したいとか、だけども大きなチェンジは嫌だという選手がやっぱり多いんですね、うん、だから多くの選手は小さな変化で大きなアドバンテージを求めている。同じじゃアルパワーでゲージの違うものを提案しようということをしています。例えば125を使っていてもう少し回転であったりとか反発系が欲しいという方にはもちろん120とか、うん、それよりもさらにという方には115とか、いやテンション維持が欲しいんだよとか柔らかいフィーリングっていうことになってくると少し太めにっていうことで、実はツアーの選手にそういう提案を今もう始まっていて、まあ、ここ2年ぐらいですかね、この後はフッキーさんにこの中から選んでいただいて貼っていただいて、そして打っていただいて感想までいただければなと思っているような今回プロジェクトになってまして、はい、アルパワーの115、はい、一番そうですね、アルパワーの一番細い新しいものですね、はい、でいきたいと思います。はい、今回春ラケットがこちらでございますが、そうですね、例の緑と黄色の時 の、まあはい、緑です、はい、ブレードの100です、はいはい、で行きたいと思いますので、はい、まあ、個人的にもブレード結構しなり感が強い、はい、保持感がいいというところがあるの で、ね、はい、そこにこのアルパワーのパワー感、しかもさらに細ゲージでっていうところで、はい、まあ、よりパワーがこう出てくれるといいなというところ、はい、あと反発力、弾く感覚ですかね、はい、ラケットに球持ち感を求めて弾くパワーを、はい、まあ、ガットの方に求めていくっていう感じで今回これを選ばせていただきましたので、はい、これでアルパワーの115でいきたいと思います、はい、アルパワーに対するイメージってどんなイメージ？アルパワーに対しての、はい、アルパワーのシリーズ的なところですよ、ね、はいはい、個人的にはやっぱり弾くパワー感っていうところが非常に打った時に感じるイメージっていうのがあるんですけど、はいはい、実際こうやって今貼らせてもらってると、はい、いつも不思議に思ってるのは触ってる時の感覚、貼ってる時の感覚がすごい柔らかく感じるんですよね、うん、はい、なんですけど実際にこう打ってみるとすごいシャープに弾くっていう感じがするので、いつも不思議だなって思いながらいるんですけど、まあ、今こそですけどウィルソンが取り扱ってるじゃないですか、はい、その昔って、まあ、我々ライバル企業だった頃に僕商品担当してて、なんとかこのアルパワーに近いものを作りたいっていうことをずっとやってたことがあって、今もそうですよ、他社さんも、うんうん、アルパワーに近いもの
っていうことをすごく言っていただけるんですけど、うん、で当時あの工場でアルファを買い込んで送って一回素材分解してって言ったんですよ、はい、知りたかったんで、はい、まあ、当時ウィルソンエンデューロっていう、はい、やってたりはしてたんですけど、あの結局そのアルファを超えれるものなんて作ることができなくて、でそうこうしてる間に、まあ、ウィルソンでルクシロンもってことになったんで、本当に今はあのなんていうの、ほっとしてるところではありますけど、その昔いろいろ調べると、そのボールが当たるとナチュラルってその当たった部分だけがこう変形するというか伸縮して包み込むなんて言われるじゃないですか、はい、アルパは要はルキシロンもそういう特性があるっていうことをすごく言われていて、そうすると何がいいかっていうと、そこだけが変形するんでフレーム形状変形せずにテニスができる、だからパワーが出るんだっていうふうに言われたこともあったり、しっかり振った時にパワーロスしないガットのイメージですね、うんうん、ロスしないストリームです、はい、振った分がしっかりとパワーに変換されて飛ばしてくれるっていう感じです、はい、だから決してガットがすごいこう楽に飛ばしてくれるではなくて、しっかり振った時にパワーを発揮してくれる、うんうん、でもその表現ですごくなんか分かりやすいって皆さんが思っていただくような気がしていて、だから硬く感じる人もいれば柔らかく感じる人もいるかな、うんうんうん、要は自分のそのパワーだったり当たり方で、はい、それが忠実に再現されていてっていうことが体感できるストリングスっていうことであればなと思います。ただなんか一般的にアルパワーってあのテンション意識が悪いって言われるじゃないですかでそれを前調べたんですよ、その全メーカーのストリングスで、はい、ベルギーの方で、ボールを、12時間ぶつけ続けたのかなそれを3日間ぐらいやったりとか、こういろんなテストしたんですけど、結果ですね、悪くないんですよ。ですよね、多分ね、あの他のブランドさんのも含めてですよ、全然悪くないんですけど、おそらくなんで悪いってイメージがついてしまってるかっていうと、当時ポリが出たての時の代表格がアルパワーで、当時そのもちろんナイロとか比べればポリっていうのは、他の、素材から比べるとっていうことの代表的になっちゃったのかなっていう。そうですね、アルパワーでいろんな種類が出るっていうことは、はい、一つそのユーザー様というかプレイヤーの方にとってメリットも。そうですね、うん、あの細かいんで、うん、じゃあどれが合うのって言われちゃうと、うん、あこれですよってピンポイントでいきなり指定するのは難しいんですけど、うんうん、すね、微調整するときにやっぱりそのテンションで調整をしていくしか方法がなかったところに少しこういう細かいものが出てくると、はいはい、1、2、5、1、30だけでもやっぱ違いが出るので、はいはい、まあアルパワーになるテンションをうん、なるほどですね。それ例えば時期によってもってことですよね。そうですね、同じアルパワー貼り続けても冬場と夏場でゲージを変えるとかとかっていうのももちろん面白いと思いますね、うん、で使用するラケットによって少し回転かかりやすいのであれば耐久性を求めるとか、そうですね、 S ラケットにはじゃあ30貼るけど、うん、ね、はいはい、普通の16、19パターンのには125にしたりとか、うん、目が細かいから115にしようかなとか、そこはもうこれだけ歴史があって選手が使っていてテンション維持決して悪くないんだよというところであの組んでいただいて、あの一旦入っていただいていろいろバリエーションしていただければ、そうです、ね、まあ、我々としては、はい、すごく切に願っているところでございます。そうです、ね、いろんなパターンでちょっといろんな試し方ができると思う、はい、今入り口の開け方は本当皆さんそれぞれだと思うので、うん、用意どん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 してっていうところから足し算をどうしていきたいっていうところがあればいいかなと思います、はい、なんて喋って出てきました、はい、今年ねそうですね、今度はオンコート編で、はい、実際にこれをオンコート編で打たせていただきたいと思いますので、はい、ではまた引き続きよろしくお願いします。